君は暖かい日差しのようだった。どうしようもない僕をいつも笑って包み込んでいてくれたね。一人になるとつい楽しかった君との思い出ばかりを思い出してしまう。こんなにあっさり言ってしまうなんて、引きずってるのは僕だけだ。秋がもうすぐ終わる。そして君のいない寒い寒い冬がやってくるよ。コニャスケくん。おう、吉田。何そんな必死に写してるの？いや、さっきちょっと寝ちゃってね。コニャスケくん、いつも哲学の授業寝てるよね。なんか哲学ってさ、聞いてるとどうしても眠くなっちゃうんだよね。わかる。私もあの教授の話、半分くらいしか聞いてないもん。そう。だからいつもこうやって休み時間も居残りだ。今まではりなちゃんがいたから。りなちゃんが全部ノート取ってくれてたもんね。そうだな。ちょっと抜けてるポニョスケくんとしっかり者のりなちゃん、お似合いだった。やめないか。りなの話はやめないか。ごめん。ねえ、私じゃダメなの？りなちゃんの代わりにはなれないかもしれないけど、私だってずっとポニョスケ君のこと見てたんだよ。吉田、私ならポニョスケ君の辛さを受け止められるよ。ポニョスケ君のこと悲しませたりしない。りなちゃんが帰ってくるまででもいい。隣にいさせてよ。ありがとう。吉田のことは大好きだよ。友達として大切に思ってる。ただ、リナはいなくなってしまったけど、まだどっかで待ってる自分がいるんだ。海の向こうで、少しでも僕のことを思っててくれてるんじゃないかって。だから今君に甘えてしまったら、僕は自分に負けそうな気がするんだよ。それに、君はとっても素敵な女の子だ。僕みたいなどうしようもない男じゃもったいない。きっと君のことを幸せにしてくれる人がいるはず。もっと自分を大切に。そんなにりなちゃんのこと忘れられないの？ごめん。か、分かった。私たち失恋同士だね。ああ、そうだな。お互い素敵な春を迎えられますように。雪が溶ける頃にはお互い笑ってような。うん。じゃあ。
元気で。そっちこそ。Breaking last autumn day